は皆様こちらのステージの方にお越しくださいまして本当にありがとうございます。それでは、ご丁寧に言っておりますシーマーのカップルで皆様お送りいたしますタッシュ&ダンスフラダンスショー、皆様お楽しみください。どうぞ。
す。